皆さんこんにちは、ミニマルです。人体をうまく描くのに避けては通れない人体解剖学。しかし、学とつくとなんか難しそう、見なかったふりをしたい、避けて通りたい、別に知らなくてもいいんじゃないとなっちゃう皆さんこんにちは。そんなあなたに人体解剖学をパーツごとに分けて簡単解説、コンパクトに短い動画にまとめてプレゼント、頭のてっぺんから足の先まで人体すべてを解説していきます。こちらの動画は医学的な見地に基づいた解剖学の解説ではありません。ドローイングやイラストを描く際に基盤となる知識をざっくりと簡略化して全身を理解していくことが目的です。筋肉のフォルムや肌の表面に目印となって現れる骨に注目してご覧ください。それでは始まります。今回は胸部の解説です。主な筋肉は肋骨の前面の大胸筋と側面に広がる前鋸筋、背中側では首から肩甲骨に広がっている僧帽筋、背中の大部分を占める広背筋、肩甲骨から伸びている大円筋、鎖骨と肩甲骨からは肩の筋肉、三角筋が伸びています。筋肉はそれぞれ連結して関係しているので、胸部の筋肉として紹介した大胸筋や僧帽筋、広背筋なども腕と切り離さずに連携して見ていきます。肋骨の前後に肩甲骨と鎖骨が対のようになっています。鎖骨は自転車のハンドルのような形をしており、肩甲骨も肩甲骨と呼ばれる鎖骨と同じような部分があり、肩のあたりで鎖骨とつながっています。上から鎖骨と肩甲骨を見るとひし形のような形に見えます。胸の筋肉の大胸筋は鎖骨の半分ぐらいの位置からと胸骨、そして胸骨が終わる第六肋骨あたりから始まり、上腕骨の上部にねじれるようにつながっています。筋肉を覚えるときは付着している場所として起始点と停止点を覚えるといろんなアングルに変更しても骨を基準に書くことができます。大胸筋は主に腕を前方に動かすときに使う筋肉なので上腕骨につながっています。フォルムを単純化すると尾ひれのついたお魚のような形をしています。この部分で上下に交差してねじれていますが、腕を上げるときには交差を展開し、長く伸ばすことができます。鎖骨には肩の筋肉、この緑の部分の三角筋もつながっていますが、三角筋と大胸筋の間には隙間があり、ここにくぼみができます。筋肉をよく鍛えているボディービルダーなどを観察するとよくわかります。鎖骨と肩甲骨は肩でつながっていると言いましたが、肩甲骨が鎖骨とつながっている肩峰という部分は前からも見え、上腕骨の屋根のような位置にあり、三角筋が付着しています。三角筋は鎖骨の3分の1の場所からと肩峰、そして肩甲骨の3つの場所から始まり、上腕骨に停止します。3束に分かれることで腕を前、横、後ろに動かす機能があります。大胸筋の付着している点は三角筋に覆われています。背中側も見ていきます。僧帽筋は頭蓋骨の底部から肩甲骨につながっています。前から見ると鎖骨の外側3分の1のところにもつながっていましたね。付着点から想像できる通り、肩甲骨を回転させたり引いたり伸ばしたりするときに使う筋肉です。単純化して覚えるとすると、このように逆さまにした短剣のような形をしています。腕を上げると僧帽筋が収縮して肩甲骨が開きます。腕を上げても僧帽筋自体の形はあまり変わりません。肩甲骨が斜めに開いた分、僧帽筋の上部が少し斜めになるぐらいです。僧帽筋は後頭部から螺旋状に鎖骨につながり、同じくらいの位置から肩の筋肉の三角筋が始まっているのがわかります。ボクサー筋とも呼ばれる前鋸筋は第一肋骨から第九肋骨、そこから肩甲骨につながり、肩甲骨を動かす筋肉で、お腹の横の筋肉、腹斜筋と噛み合うように連結しています。かなり鍛えた人にしか輪郭に現れない部分なので、これ以上詳しくは見ません。背中の大部分を占めるこの青い部分、広背筋は大胸筋と同じく上腕骨を動かす筋肉です。背中側から回り込んで上腕骨の上部、
大胸筋の停止点よりも少し高い位置に停止します。肩甲骨からはこのピンクの大円筋も広背筋と同じように回り込んで上腕骨に停止していますが、かなり筋肉質でないと広背筋と一緒になって見分けはつかないです。この広背筋、大円筋、そして大胸筋が腕を上げた時に脇のくぼみを形作ります。腕を上げた時の大胸筋の動きを見ていきます。大胸筋が腕を上げた時に上腕骨の上の方につながっています。このように横にした時にも大胸筋が腕につながっているのがわかります。大胸筋がこのようにつながっています。大胸筋が上腕骨につながっていることがわかれば、腕を上げた時に大胸筋がどうなっているのかがわかり、脇をかく時に困ることが少なくなるでしょう。例えばこちらの女性のイラスト、ここに鎖骨があり、大胸筋がこのように上腕骨につながっています。鎖骨と肩甲骨からは三角筋が伸びていて、背中側から回り込んでいる広背筋と大円筋も上腕骨につながっています。この辺りは上腕二頭筋と上腕三頭筋になっています。胸、肩周りの筋肉を踏まえて描いてみた腕を上げて脇が見えている女性の絵です。この上から筋肉を描き込んでみます。鎖骨がこのようにあり、肋骨の真ん中の骨、胸骨、肋骨がこのような形であります。大胸筋は胸骨の一番下あたりからと鎖骨から始まって上腕骨の方へつながっています。背中から回り込んでいる広背筋と大円筋が上腕骨につながっていて、この辺りは腕の筋肉、二頭筋や三頭筋です。肩の筋肉、三角筋が肩甲骨からつながっていて少し見えています。左腕は鎖骨からつながっている三角筋、肩の筋肉が少し見えています。この位置に大胸筋があります。女性の乳房は大胸筋から少し下にはみ出した位置にあるので、このように大胸筋を基準にして描くことができます。皆さんも大胸筋や広背筋の起始点、停止点を覚えて脇を描くのが上手くなっちゃいましょう。以上です。今回の動画がお役に立ちましたら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ちょこっと人体解剖学はパーツごとにシリーズ化していきますので、その他の部位もよかったら見てくださいね。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。